関東エリアは真冬のような寒さとなりましたけれども、はい、今後気温が上がっていきそうですね。そうですね、特にあさってはだいぶ高くなるかなといった状況になりそうですね、はい。ということで10日水曜日の天気、見ていきたいと思いますけれども、はい、こちらの方まず気圧配置からするとこの高気圧がですねぐーっと覆ってくるんですね、はい。ということで関東エリアになりますが、まあ、天気的には10日はしっかりと晴れるところが多くなると、そういった状況となります、はい。でそれに加えてなんですけども、こちらは上空1500メートル付近の気温を示したものです。で、青いところが冷たい空気で、少し薄い黄色のところが暖かい空気なんですが、関東に関して言うとですね、この暖かい空気がぐーっと覆ってくるような状況となります、はい。でそれに伴って気温の方が上がってくるといった流れとともなりそうですね。で、こちらの方ですけども、実際気温の方を見ていただくと、はい、明日から明後日にかけてぐっと気温の方が上がってくるところが多くなります。その中でも特に東京ですけども10日は最高気温20度ということで、まあ、今日と比べるとまたさらに気温が上がってきますから、はい、ちょっとね、若干暑さといいますか、そのあたりを感じる方も出てくるかなといった流れとなりそうですね、はい。もう厚手のコートなんかは必要ないくらいの気温になるかと思いますが、日ごとの体感の変化にはご注意いただきたいですね。関東エリアの気温に注目していきました。